この番組は視聴者のためにパチスロライター木村魚拓が私利私欲をして大当たりと女の子のすっぽんぽん、そうスロとエロの融合を目指し奮闘する前代未聞の番組である。魚拓と成瀬の月とすっぽんぽん、もういいじゃん、グイッチョペロッと、すごいよ。パチスロで勝てないパチスロライター木村魚拓と最強素人成瀬ココミ&ウエストサイズも絶好調の助っ人東條さとみ。今回の対戦棋士は花火と VS リール配列もそのままに見事カムバック、目押しが重要なシンプルボーナスタイプだ。ルールはいつも通りシンプルに最終獲得枚数で多い方が勝利。そして魚拓が勝てばさくらちなみちゃんがすっぽんぽんとなり生着替えを披露、ご期待あれ。今回から大移動が自由にできるようになったぞ。ムフフチェックは果たして続くのか、視聴者の皆さんからのご感想もお待ちしています。で肝心の勝負の方は魚拓がいつもと違うプロらしいところを見せつけボーナスを継続的にゲット。ねえ難しい。一方の成瀬は目押しに四苦八苦、リプレイ外しやリーチ締めなど初めて尽くしでもう涙目うるうる状態。もうやめたい。隣の人はなぜいとも簡単にバーを揃えられるの。みんな慣れですわ。もう2年半やってんだけどな。こうやったら見やすいとか。あ、見やすい。あれ見やすいはずが。もう私月スポやめた方がいいかもしれない。まあやノーマルはやっぱ難しいから。なんか木村さんめっちゃ当たってる。もう私月スポやめた方がいいかもしれない。まあ来世にはちょっと難しいかな。やめていいよ、やめていい。新ルールがあるだろ、いつでも移動していいんだよ。この花火 VS をきちっと打てるぐらいの目押しを習得できなかった人は俺かつて見たことがないです。絶対にここまで誰でも、それはもうお年を召していようが視力が悪かろうがそんな関係ないです。これは絶対にできるんですよ。そのぐらいの難易度です実際は。俺別に目押しが目じゃうまくないですよ俺は。本当に言ってはきついっすよ本当。ね、これ日目なわけですよ。これっていうのはボーナスは右側リコールで、今ちゃんとこれをフォローしてで吸わなかったんでこれはボーナスよ。これ多分バーかな。で何か分かんないときは1枚掛けにしてここの塊をまず狙う、ドンちゃん狙うんですよ。これはフーリーで滑ってきたんでこれそあのバーが揃わなかったら赤なのです。でも多分バーあ揃わなかったなんでまた1枚掛けにして今度は赤なのを狙う。といった塩梅です。でビッグ揃ったら1回だけこう中段狙う。訪問茶碗はね私が最初に好きになった台なの。ヤジキタと訪問茶碗が好きなの。なんかちょっと似てるな。さあ、ナルスさんは黄金茶碗行ったみたいですね。となると、俺はうかうか知らないですね。一発があるんで、あっちは。